しら赤い手ぬぐいマフラーにして二人で行った横丁の風呂屋一緒に出ようねって言ったのにいつも私が待たされた洗い髪が芯まで冷えて小さな石鹸カタカタ鳴ったあなたは私の体を抱いて冷たいねって言ったのよ はい、こんにちは、こんばんは、おはようございます。おっとりんや中澤チャンネルでございます。いつもご覧いただきありがとうございます。本日もですね、素晴らしいギターをご紹介させていただきます。本日ご紹介するのはこちら、じゃじゃんということで、オベーションスーパーアダムス1687の8というモデルになります。はい、もうオベーションのスーパーアダムス、もう本当最高峰モデルといってもですね、本当過言ではない、本当素晴らしいモデルでございます。はい、もうこのスーパーアダムス憧れた方もたくさんいるんじゃないかなと思うんですよね。あのうちのお客様 もですね、スーパーアダマスに憧れてる方たくさんいらっしゃいまして、今お年の方はもう50代半ばぐらいですかね。あのこんな話を前聞きました。その学生時代ですね、もう本当スーパーアダマスに憧れたそうです。その方は南こうせつさんの大ファンで、もうサマーピクニックにもですね、もう毎年行ってたって言ってました。はい、でそのお客様がですね、スーパーアダマスがもう本当に憧れてて、あのここの名古屋ではですね、このスーパーアダマスの現物って置いてある楽器屋さんがなかなかなかったそうなんですよ。でそのスーパーアダマスを現物で見たのはですね、もう数年経ってからやっと見れたってこと言ってました。でそのお客様がおっしゃってたんですけど、そのスーパーアダマスを見てもうびっくりしたそうです。はい、何がびっくりしたかというとですね、実はこのサウンドホール、このエポーレットっていうんですけどね、これに穴が、ここに穴が開いてたっていうことがですね、この現物を見るまで分からなかったそうなんですよ。まあ、なんでかというとですね、まあ、当時その南こうせつさんだったりとか、まあ、有名なアーティストさんたちがですね、まあ、テレビの中だったりとか、あと雑誌の方でですね、スーパーアダマスを使ってるのは見たことあるんですけど、穴が開いてるっていうのは分からなかったそうなんですよ。はい、テレビだったりとか雑誌からはですね、ここが黒い模様があるような、そんな風に見えたそうです。なので現物を見てですね、もうびっくりしたってこと言ってました。もうこのガラス越しにですね、ガラスケース越しに見たスーパーアダマスっていうのは本当に今でも忘れられないっていうことをですね、教えていただきました。本当になんかそういったですね、当時の素晴らしい思いだったりとか思い出というのをですね、あの聞かせていただけるっていうのがすごく僕も勉強になりますし、なんか僕もなんか懐かしい気分になるようなですね、そんななんかギター愛にあふれたお話をよく聞かせていただきます。どうもありがとうございます。はい、まあ、ちょっと話が逸れてしまいましたけども、まあ、そのぐらいですね、このスーパーアダマスにはですね、憧れがあったっていうことはたくさんいらっしゃると思うんですよ。はい、で今回ご紹介するこのスーパーアダマスはなんと1984年製となっておりまして、もうスーパーアダマスの初期モデルとなっております。はい、ではですね、早速なんですけども、このギターのおすすめするポイント3つご紹介させていただきたいと思います。まず1つ目なんですけども、スペックとコンディションでございます。はい、まずこのスペックからご説明しますね。トップの方がこちらおなじみのカーボングラファイトでございます。そしてこのサイドバックですね、こちらの方が、リラコーダ樹脂という、まあ、樹脂ですね。もうこれもスーパーアダマスの特徴的なこのスペックとなっております。はい、そしてですね、このボディサイズというのが、まあ、ディープボディといいまして、これ非常にここ厚みがあるのが特徴でございまして、この厚みから出るですね、素晴らしいサウンドをぜひ楽しみにしておいてください。はい、そしてこのネック指板の方はですね、ウォルナットとなっております。はい、でこのスーパーアダマスの特徴する点としてはですね、やはりこの
ブリッジのこの彫刻された装飾、そしてこのヘッドの装飾というのがですね、もう大変特徴的でございます。はい、特にですけども、初期モデルに関しましては、このネックからですね、このヘッドトップにかけましては、クリア塗装が施されているっていうのが特徴的でございます。はい、そしてですね、このピックアップの方がステレオの2ノブ仕様となっております。はい、そんな感じでですね、もう見るからにですね、もう本当素晴らしいモデルっていうのはよくわかると思います。はい、あとラメの方もですね、トップの方にも入っておりまして、あとこのバックですね、わかりますかね、もうほんと細かくこのラメがチカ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 って入っておりまして、まあ70年代の後期のものと比べるとですね、ちょっとあのラメは少なめかなっていうのが印象的でございますね。この年の特徴的な作りじゃないかなと思います。はい、あとですね、ナット幅の方が約42ミリほどで、まあ狭めのネックとなっておりまして、このシェイプはですね、緩い V シェイプといったところです。非常に握りやすいネックグリップをしております。はい、あとコンディションの方ですね、もうこれ84年製ということなんですけども、めちゃくちゃ綺麗なコンディションです。はい、もう前のオーナー様がですね、もう大切に大切に扱われてきたものでございまして、非常に素晴らしいですね、コンディションを保った一本となっておりますので、もう備品好きな方やですね、あとこのコレクターの方にもですね、このおすすめできるような仕様となっております。はい、ではですね、こちらのおすすめするポイント2つ目でございます。サウンドでございます。はい、やはりですね、このスーパーアダマスのサウンドなんですけども、オベーションといえばエレアコと連想される方も多いんじゃないかなと思うんですけども、やはりこのスーパーアダマスはもう別格ですね。あの生音でも非常にしっかりと鳴ってくれますので、あのウッドギターにはない音色、このスーパーアダマス特有の音色というのをですね、ぜひ聴いていただければと思います。はい、弦の方はですね、フォスパーブロンズのライトを使用しております。はい、ありがとうございます。いかがでしょうか、このまず低音、このオベーション、スーパーアダマス特有のですね、この太く深い音色、もうこのお腹にですね、もうビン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 伝わってきますね。すごい、うわーってなってます。そしてこの中高音、した感じ、もうならではじゃないかなと思いますね。非常にしっかりとなっております。
感じで、もうこのストロークの歯切れの良さっていうのはもうならではじゃないかなと思います。非常に良くなってると思いますね。はい、ではですね、次は指弾きで弾いてみたいと思います。でしょうか。この指弾き一音一音ですね、このオベーションらしい綺麗なサウンド、こののぶといサウンドと申しましょうか、このウッドギターにはない音色っていうのもですね、しっかりと出てくれますので、もうピックを使ったコードストロークからこういった指弾きまでですね、オールマイティーにお使いいただけるのもこのスーパーアダマスの特徴じゃないかなと思います。はい、ではですね、次はあのアンプに通して弾いてみたいと思います。はい、ありがとうございます。いかがでしたでしょうか。このアンプに通してのこのサウンドもこのスーパーダマスらしい音色しっかりと出てくれますよね。はい、もう生でもいいですし、こうやってアンプに通してもうライブでもお使いいただける、そんなギターだと思います。はい、ではですね、こちらのおすすめするポイント3つ目でございます。なんといっても希少性でございます。はい、あのこのスーパーダマス、特にですね、この近年かなり玉数というのが少なくなってきております。まあ、数年前にですね、あの復刻版として発売されたんですけども、そちらの方もですね、今はもう完売状態でございます。特にですね、この初期モデルにはですね、かなりやはりこの人気の方が集まっておりまして、この良質な個体っていうのはなかなか出回りません。しかもですね、このカラーが人気のブルーということで、これはかなりお探しの方も多いんじゃないかなと思います。はい、まあ、先ほどですね、コンディションのところで言い忘れましたけども、このフレットの方も残っております。あとネックの状態も抜群でございまして、この演奏性も抜群にすこぶるいい状態でございますので、これはかなりですね、お好きな方にはおすすめしたい、そんな個体でございます。はい、こちらのですね、ギターの詳細につきましては、この欄外に J ギターのページのリンクの方が貼ってありますので、ぜひそちらの方からですね、ご確認の方をお願いいたします。はい、ということで本日はですね、もうマニアの方必見でございます。1984年製初期モデルオベーションスーパーアダマス1687-8をご紹介させていただきました。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。オットリーや中澤チャンネルでございました。ありがとうございました。チャンネル登録、 LINE アットの登録、いいねの高評価ボタンポチッとぜひよろしくお願いします。はい、ということでまたお会いしましょう。ありがとうございました。さようなら。